なんなのよこのおせち。腐ってるじゃない。こんなものを食べさせようとしていたわけ。を起こし走って台所へ向かうと、そこには無残におせちがそうだよ。俺たちは本当に腐ってると思ったんだ。兄貴が確認してたなんて知らなくて。本当に嫌がらせじゃないんだな。もちろん。義兄が再度声を聞くと、姑と夫は首を何度も縦に振って答えた。明らかに動揺していたし、嘘をついているのは私にも分かったが、証拠がないからこれ以上責められない。義兄もそれを理解していたから、そこまで深くは追求しなかった。このまま話が終わると思ったのか、義兄が少し黙ると、姑と夫は少し肩を下ろして、ほっとしたような表情になった。しかし、義兄はそんな二人に再度話をし始めた。なら、彼女に一晩中おせちを作らせたことはどうなんだ。これは嫌がらせ以外の何者でもないだろ。とぼけなくていいから。俺が夜中に帰ってきた時、みんな寝てたよな。一人台所でおせちの準備をしている彼女を除いて、なんで一人でやらせたんだ。本当にびっくりしたよ。それは彼女がやりたいって自分から言ったのよ。いつだったかな。おせちは私に任せてくださいって、だから任せてあげたの。それに、兄貴はおせち料理を食べるのが大好きだろ。家に作れるやつは嫁と母さんしかいないけど、母さんには休ませてあげたいじゃん。こいつはまだ若いんだし、だから。この後に及んで、こんな言い訳をする二人をぶん殴りたくなったが、私は何とか自分の気持ちを抑えた。今は義兄が淡々と責めているから、私が出る幕ではない。それにこのまま行けば、二人の化けの皮が剥がれるのは時間の問題。もしそうだとしても、一人に作らせるのはおかしいだろ。ゴミ箱を見たけど、昨日はかなり飲んだらしいな。自分たちは年末をお酒を飲みながら楽しんで、その間たった一人におせちを作らせていたんだろう。帰ってきてから俺も手伝ったけど、二人がかりでやって朝までかかったんだぞ。あんた手伝わせたの？お前、兄貴になんてことやらせてるんだ。いや、彼女は申し訳なさそうにしてたけど、俺が手伝ったんだ。お前と違って放っておけなかったんだよ。姑と夫は義兄の言葉に何も返すことができていなかった。ここまで正論を突きつけられたら誰も反論はできないと思う。おせちを作ったのは俺でもあるんだし、腐ってないことは明白だよ。謝罪してくれないか。こっちがどんな思いをして作ったのか、お前ら知らないだろ。ごめんね。私たちもあなたが手伝ってたなんて知らなくて。俺に謝るんじゃなくて、謝るのは彼女の方だろう。土下座して謝れよ。どれだけ傷ついたと思ってるんだ。うちに青ざめていき、姑に関しては膝から崩れ落ちていた。おそらく料理ができない夫と義父に代わって姑が一番頑張ったんだろうし、その分ショックも大きかったんだと思う。しかしこれは自分たちが私にやってきたことで、私たちが責められる筋合いはない。ちょっと、なんてことしてくれるのよ。俺たちが一生懸命作ったんだぞ。いくら兄貴でもこれはさすがにないって。姑と夫は大きな声でわめき出し、義父に関してはその場で立ち尽くしていた。別にあんたたちがやったことと同じだろ。文句を言われる筋合いないけど。でも私たちは腐っていたから。ならこれは何？義兄はそう言うと、ポケットの中から自分のスマホを取り出した。そして何が何だかよくわかっていない3人に対してとある音声を再生して聞かせた。そうだわ。このおせち捨てちゃいましょうよ。腐ってたとか言ったらバレないわよ。そうだな。そろそろあいつも精神的にダメージが重なってきてるだろうし、離婚を切り出してくるのも時間の問題だな。義兄がその録音音声を止めると、姑と夫は顔を見合わせておどおどし始めた。この音声、どういうこと？腐ってたんじゃなかったの？
いや、これは兄貴、なんで隠れて録音していたのか。録音じゃなくて監視カメラだけど、この前リフォームした時に小型のカメラをいくつも設置したんだよ。最近は物騒だからね。セキュリティ対策を万全にしただけ。まあ、カメラの性能が良くて、音声を拾えたのがこんな形で役に立つとは思わなかったけど、姑たちにおせちを作らせている間、私は義兄と一緒にずっと監視カメラの音声をチェックしていたのだ。確証はなかったが、もしかしたら何かしらの証拠が見つかるかも、と思い、年末年始の私が席を立っている間の音声を早送りで全て確認した。すると、決定的な証拠となる音声が見つかり、二人が腐っていたから捨てたわけではなく、嫌がらせで捨てた裏が取れた。あんたたちと同じことをやったんだ。文句は言わないでくれよ。それと、これ以上こんな最低な人間たちを養いたくはないんだが。え？私も離婚したいんだけど。あ、そうか。それなら。もちろん慰謝料はもらうけどね。まあ私には離婚してほしかったんだから嬉しいでしょ。いや、でも慰謝料は。これだけの証拠が出てきているというのに、慰謝料を請求しないでほしいというのはありえない。なぜ私と離婚したがっているのかは知らないが、そうとする人間にはそれ以上の苦痛が待っているんだな。